はい、今日はこちらです。北米向けに作られていた、まあ、エクリプススパイダーですよね。三菱のエクリプススパイダーになるんだけど、まあどうでしょうかね。はい、中の人棒です。まあ、あえてちょっとナンバーは消させてもらいます。ちょっと汚いんだけどね。通りすがりの電気屋さんに置いてあった車です。なんせね、持ってきて泥棒状態で売られてました。83万円なんだってね。88万か、うん、どうでしょうね。黄砂が降っててちょっとね、洗車されてないんだけどね、うん、ちょっと空いてたんでちょっと見てきましたね。なぜか、まあバナナの叩き売り状態なんですよね。ミニハンだからちょっと癖はあるんだけどね、状態はそんなに悪くないんだよな。でもこれは今の時期本当にいい車かもね、うん、オートマだし女性でも乗れるんじゃないかな、うん、これはこれで悪くないと思ったな。本当いいよね、乗れたら本当楽しいだろうな。そんな感じしたね。
入社だ、ね。